皆さんおはようございます。気まぐれ空チャンネルです。今日はちょっと台風前なんですが釣りに来てみました。ぜひご覧ください。こちらでやっていきたいと思います。針はこちらに付け替えたいと思います。今日は家で行きます。いや、風が焦っちゃった。わ、結構引くよ。やばいぐらいに。なんだろうこれ。はい、ゲット。チャンネル登録お願いします。何が潜んでいるんだろう。はい、ゲットー。おお、また来ました。はい、ゲットー。綺麗だね。ここはかなり釣れるかもしれない。あ、食べられちゃった。あ、落ちた。落ちてしまうと逃げられちゃった。逃げられちゃった。逃げられてしまった。ゲー。あ、また逃げられちゃった。ほら、逃がし率が半端ないな。重い大きいの。めっちゃ食いつきがいいよ。たむろってるね。はい、ゲット。あ、落ちた、落ちた、落ちたよ。落ちちゃった、落ちちゃったよ。秒で釣れます。みんな落としちゃう。やばい。
針変えます。くのいち、これくのいちや。どうだ。で見にくい。秒で釣れちゃうよ。紐が合わせやすいかな。今日も出てきた。わあ、逃げたもんな。はい。じゃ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 ーん。口細の嵐。一番大きいのこれかな。あちらにね、うちのお嬢さんが釣りをしているので、ちょっと見ていきたいと思います。